今回は豚肉とナスのピリ辛炒めの作り方を紹介します。短い時間でできて作り方も簡単なレシピですよ。それでは作っていきましょう。材料は豚ももスライス 130g、 食べやすい大きさにカットしたナス2本、三角にカットしたピーマン1個、5ミリ幅角切りスライスのニンニク生姜10枚です。豚肉に下味をつけます。塩と味の素、黒胡椒を少量ずつ入れます。醤油を小さじ1入れ、よく揉み込みます。卵を小さじ1入れ、肉に含ませます。片栗粉を大さじ1くらい入れ、まぶしていきます。最後に油を少量入れ、肉を剥がれやすくしておきます。鍋に油を入れ、180度の高温に温め、ナスを揚げていきます。ナスの表面が色づいてきたら、豚肉も入れ、揚げていきます。肉を入れたら、箸で塊をよくほぐして、火を通していきます。ピーマンも入れて、揚げていきます。具材全体に油が回ったら、引き上げます。鍋に小さじ1くらいの油を残し、ニンニク生姜を炒めます。鍋を傾け、油にニンニクと生姜の香りを移すようにして炒めます。豆板醤小さじ1を入れ、油で溶くようにして炒めます。紹興酒または酒を大さじ1、鍋肌から香りが出るようにして入れていきます。醤油大さじ 1.5 も同じようにして入れていきます。鶏ガラスープまたは元を取れたものを 120cc 入れます。砂糖を小さじ1入れます。味の素を少量入れます。入れた具材を鍋に入れます。水溶き片栗粉を大さじ1で具材をまとめます。最後に軽く炒め合わせれば完成です。盛り付けます。これで豚肉とナスのピリ辛炒めの出来上がりです。このチャンネルでは簡単なまかない料理や本格的な中華料理の作り方を紹介しています。よかったら高評価とチャンネル登録をお願いします。リクエストなどがありましたらコメント欄にお願いします。最後まで見ていただきありがとうございます。また次回よろしくお願いいたします。